ロン君、他の子たちより半分以上尻尾がありません。レッサーパンダはね、頭のてっぺんからお尻までの長さと尻尾の長さ、だいたいね、同じぐらいの長さがあるんですが、ロン君、半分以上ありませんね。実は赤ちゃんの時にお母さんに尻尾をかじられてしまいました。かわいそうですね。レッサーパンダはね、1年に1回出産があって、だいたい1頭から2頭の赤ちゃんが生まれるんです。前の方、順番にね、触れるように回りますので、触ったらね、後ろの人が触れるように交代してあげてください。触ってみてください。どうぞ。ふかふかだね。